夏だー、海だ、レモンチャンネルだ。みんな見てね。今から森林公園に行きます。今から帰ります。皆さん、レモンチャンネルはいかがでしたでしょうか。最後まで見てくれてありがとうございます。ぜひチャンネル登録お願いします。